このチャンネルは、ロコネコの魅力を発信し、里親様を探すお手伝いをしています。最後までごゆっくりご覧ください。皆さんこんにちは、猫兄さんです。今回の動画は、ビビリの白猫と仲良し大作戦。逃げ回った理由は、猫あるあるということでですね、この子がリリーちゃんって言いますよ。2歳の女の子なんですね。白猫ちゃんすごく綺麗ですよね。我が家はね、黒ばっかりですのでね、ちょっと白猫ちゃんには憧れますが、あ、タンブラー邪魔かな？移動すると、クンクンに寄ったね。すると逃げられちゃったか。あ、ここに登りたかったんか？お手手突っ込んでおりますけれども、多分これティッシュの箱やんな。いたずらはしないか？あ、お尻トントン好きな子なんかな？ちょっとぽっちゃりしてるね。後ろ足が入ったけれども面白い格好してるやんか。ちょっと怖がってる？どうでしょうかね。可愛らしいね。すごく美人さんやん。それではおもちゃ見せてみましょうかね。見てる。あ、カミカミするか。猫パンチはしないタイプかな。カミカミするのもいいね。すごくね、穏やかな時間が流れておりますけれども、あ、下に黒猫ちゃんいたんだね。毛が落ちとるね。多分寒毛期ということでね、撫でるだけで毛が抜けるんでしょうな。もう遊ばへん。あ、降りる？今ね、かなり怖がったんですけれども、なんで怖がったかって言いますと、降りた弾みで大きな音が鳴ったんですよ。その音にびっくりしてね、今すごい警戒してるんですよ。隣は赤座くんだね。赤座くんも警戒してる。あ、近づいてきた。慎重になってるよ。後ずさり、あ、どかっちゃうか。猫お兄さんのせいちゃうんやけれどもな。ただね、猫ちゃんって自分の音に警戒するってあるんですよね。まあそういうのも面白いんやけれども、赤座くんふんふんに言ってくれてるな。黒猫ちゃんは誰だろうか。遊んでくれておりますけれども、ゆっくり慎重になっとるな。これね、一度こうやって慎重になるとなかなか撫でられなくなるんですけれども、気になるけど怖いみたいな、そんな感じかな。あ、やっぱ怖いか。あ、逃げちゃう。猫兄さんを警戒したかね。すごい怖がってるでしょ。これはしばらくね、ほっといた方がいいやろな。赤座くんも怖がってるからな。まあもともと赤座くんビビりな子なんですけれどもね、特に喧嘩とかはなさそう。あ、遊びたいかな。普段寝てる子なんですけれども、あ、バックヤード行っちゃうか。じゃあ赤座くんと遊ぼう。遊んでくれた。あ、覗いとるな。リリーちゃんやっぱ気になるんや。赤座くんは遊んで可愛いよ。ええやんか。ちょっと必死になっとるね。リリーちゃんどうかな。リリーちゃん多分ね、警戒はしてるので外の様子見たいんやろうな。あ、もう遊ばへんか赤座くん。リリーちゃん遊ぼうよ。このおもちゃではないんかな。穴から突っ込んでみましたよ。見てるけど遊ばへんか。お黒猫ちゃんが遊んでる。実はこのお部屋にね、黒
黒猫ちゃんが5匹いてるので誰が誰かわかりません。あ、他のお客さんも遊んでるんやね。赤座君そっちいたんか。あ、リリーちゃん下に隠れたよ。おもちゃ気になるんかな。そうでもない。ちょっとさっきよりは警戒が解けたかなって気もするんやけれども、どうですか。黒猫ちゃんが今日よく遊んでくれるな。でもちょっとね、影に隠れるとな、分かんないですよね。チャトラのロッテちゃんっていう子がね、遊んでくれるような気がするな。リリーちゃん、あー、顔が見えると怖いんかな。この黒猫ちゃんはまったりやで、お腹触っても怒れへんねんな。今回のお店は大阪梅田近くにある保護猫カフェウリエルさんです。おもちゃ壊そうとしてないか。まあカミカミすんのも可愛いけれどもね。あ、ロッテちゃん近づいてきた。この子ね、甘えたさんなんですよ。前回の動画でも猫お兄さんに思いっきりスリスリしてましたもんね。足へタンタンタン。なで放題の子いっぱいおるな。あ、どっか行っちゃうかな。リリーちゃん遊ばへん、どうですか。あ、遊びそう。あ、一瞬だけか、興味持ってくれた。ロッテちゃん、あ、遊び方違うんかな。さっきはね、遊んでたようなんですけれども、なで欲しかったかな。赤座くんは遊ぶかな。リリーちゃん、遊ばへんということで、おもちゃ変えてみよっかな。どうでしょうか。あ、隠してみようか。やっぱ隠すんが早いな、やっぱり。リリーちゃんも遊びたそうやけど、遠慮してんのかな。あ、ちょっと遊んだ？後ずさりか。あ、どっか行っちゃうか。ね、リリーちゃん。ここでまた猫あるあるなんですけれども、今怖がったでしょ。ぶつかってね、怖がるってよくありますよね。どれだけ猫ちゃんに気をつけててもね、もう急に方向転換とかするとね、ぶつかっちゃいますね。あ、立ち上がって可愛いやんか。もう一回ね、カーペット入れたよ。どうですか。黒猫ちゃんよく遊ぶやん。あ、赤座くんも来てくれたね。やっぱ赤座くんも遊びたかったやな。二人でちょいちょい。あ、ロッテちゃんも来た。いやー、今日は猫ちゃんに癒されました。もしよかったらチャンネル登録や高評価よろしくお願いいたします。以上、保護猫カフェウリエルさんでした。